ハビさん、じゃあ自己紹介お願いします。え、どこから始めればいいか分かんない。永田ファビアノです。はい、国籍はブラジル人で20歳です。いや、若いですね。娘が7ヶ月いてこの体で。そうですね。あと何だろう、もともとモデルさんやりたかったんですよね。そうです、ね、もともと夢がモデルで、まあ、夢が買えなかった、買わなかったって感じで。車は詳しいんですか？車はそんなに詳しくないかな。本当の好きな車だと GTR っていうか。あ、はいはい、すぐ一目惚れしました。はあ、スポーツカー系だね。はい、結構エンジンの音がすごいうるさい方が好きなんで。あとはそうですね、ドリフト、ああいう系は好きですね。車好きなのね。車とかそういうかっこいい系が好きで、うんうん、女だけど男の方のことが好き、はいはいはい、興味を持ったりしてることが好きで、はいはい、だから例えば曲とかもロック系が好き。うん、レナさんトイレ。あ、トイレ、トイレ。トイレタイムです。この車って知ってました？セルシオって。いや、知らなかったですか？インスタグラムで見たら、うん、セルシオって書いてあって、そっから覚えた感じ。そうです、うん、いい車だよって言われて。そう、まあ有名なね、車ですよね。で、今ぜひ乗ってるって感じ。ま、よかったですね。はい。こういう系が好きかな。あのちょっと高級な、そうです、ウッドがねついてたり、こういう感じが結構好き。あっちから行った方が6分ぐらい近いんで。ああ、もう、あ、そっち出て戻ります。やっぱりうちは結構めんどくさい人で、うん、やっぱり爪とちゃんとしたメイクとか、うん、服装とか、うん、とつけまつげないと撮れない人なんですよ、うん、すごいめんどくさい。ちゃんとしてね、それから撮りたい。そうです、理想なものがないと無理って感じで、はいはい、例えば例えば次の日に、うん、これやるよみたいな感じで言われたら、うん、そのちゃんとした服がないとできない。やらない、はい、あ、なるほど。だからわざわざ新しい服を買う、はいはいはい、1日分だけで使い飽きて、うん、違う服買う、はい、また新しいに来るって言ってましたもんね、ブラジルから。そうですね、ああいう系の、うん、ボディ系、ボディスーツか、うん、この前撮った2着目の服、はいはいはい、あれはブラジルからで。あ、そうなんだ。やっぱり結構なんだろう、アクセントとかいろいろ物とかがあるんで、うん、だから、まあ、ブラジルから直接頼んじゃう人、はい、あ、やんまり、やっぱりなんだろう、日本は、うん、あんまりそういう感じの服がないんで、結構シンプル系なんで、だからすごい目立つ人なんで、わかる。ああいう感じじゃないと無理って感じですね。はいはいはい、はい。撮るの始めて7年とか8年。ああ、じゃあもう結構。この車買ってからですね。ああ、ベテランだね。ベテランだわ。そうですね、見たらすごいなって思って。そんな有名だったんだって。じゃあうちらも有名なれるね、みたいな、うん。あ、もしかして神様がうちの願い聞いてくれたんかなって。ああ。なって、はい、まあワクワクしましたね。はい。それ大事ですよね。この、はい、ワクワクしたりとか、こう希望を持てる。ことはそうなんですよね、すごく大事。チャンスが一回もなかったんで、ずっと置き去りで、はいはい、あ、まあいいやって思って絶対叶うことはできないだろうみたいな感じで思ったんで、いいやって思ってたけど、やっぱり突然で、まあ、あ、なんだろう、来たんで、これがチャンスだって思って、そうですね、逃したらもうないわって。逃したら、この先何年後だろうねって思って。チャンスはタイミングとね、あとやる気、そう、それだけですね。モデルって感じで撮ったことあるんですか、うん、モデルさん、はい、女が、あんと、はい、本当にモデルの仕事してる。あ、あります。あ、ある、ある、ある、やっぱりある。10人ぐらいはいますね。全員日本人なんですか？日本、そうですね、私が撮ってたのは。あ、全員日本人、日本人ですね。例えば車のイベント、あで、どうしよう、あ、はいはいはい、キャンギャルさんっていうね、あ、キャンギャル撮ったり、はい、あと自分でモデルさん、はい、ちょっとお願いして、はい、撮ったこともあります。